どうもこんにちは、鈴川彩子です。本日はこちら24分の1踏切コレクション、ガチャガチャ全6種類を開けてみたいと思います。24分の1のスケールで結構だから大きいですよね。どのぐらいになるんだろう。いっぱい見るからに入ってますけどのカプセルトイフィギュアということで6種類もあります。で、今回それのコンプリートセットをね、もう私は購入したので、ちょっとね、1個ずつ開けて、組み立てて見ていきたいと思います。ほい、カパリ。おー、ちょっとまず、中身も、おー、すごいあ、すごい結構細かいよ。おー、パーツいっぱい入ってる。ほら。よし。で、防護柵。いや、これ嬉しいね。支柱に挟み込むようにつけてください。支承放置機。押すやつ。なんかあったら押してくださいねの放置機です。こっち向きかな。ペーパーはもうこっち向きかな。遮断管を4本接続して遮断機ユニットに差し込みます。うわ、結構長い。結構長いよ。僕さっといきますよ。お、いった。これかな、ちょっとバランスが大事。もっと上だな、これ。入るか？入った。完成しました。1個目、A 型踏切新警報灯です。おー、カンカン、すごい。この表示に関しては全部真っ暗の黒いねまんまなので、そういうところにこういうのをね貼ったりとか、まあ自分でシールなんかね作れる人は作った方がリアルになりますけどねえ。いいじゃん。これ思ったより遮断管結構がっつり長さありますね。24分の1か。じゃあちょっともうどんどんねこんな感じで基本的な作り方は一緒になるので作っていきたいと思います。さあ、こんな感じで組み立てが完成しました。すごい。対象年齢を改めて見てみたら15歳以上っていうことで、細かいパーツが多いのとちょっと組み立てるのにコツがいるというか、もちろんね説明書に全て書いてあるんですけど、ちょっとやっぱ細かくでちょっと力強くねはめないといけないところがあったりするので、やっぱ組み立てなんかはね基本的には大人の方がやるのがいいかなとは思います。これが旧型A 型踏切の旧警報灯。これが同じく A 型踏切の新警報灯。カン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 。B 型踏切の旧警報灯。カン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 。B 型踏切の新警報灯。カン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 。C 型踏切の旧警報灯。カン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 。C 型踏切の新警報灯。カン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 。全6種類揃っております。すごいね。ここで並べて同じ向きで使うのはちょっとできないんですけど、逆に反対側こんな感じでね、ここが線路ですね、真ん中。これやったらいい感じにできると思う。遮断管のこの向きとかは正直変えられなくはないんですけど、こうくるくる回して、やっぱちょっと柵に当たっちゃうか、柵取ったらいけますね。柵取ったらいけるけど、基本的にはこの向きで左右向かい合わせ、反対側とね向かい合わせで使うのが一番いいかなとは思います。ちょっと今試しでねプラネールを置いてみました。サイズ感のイメージとしてこんな感じです。比率はねちょっともちろんね全然違いますけど、完全にこれは手動で音も鳴ったりするわけではないので、本当に見た目のねジオラマの一つみたいな感じで。でこれやっぱりすごいのが1回300円なんですよね。300円のフィギュアでこのクオリティなら全然というかすごいいいですよね。さあ、こんな感じで完成しました。踏切これ何個ある？数えられる？待ってね。前の列が1、2、3、4、5。あ、12個。お、正解。早い。前と後ろがね今同じものでね
揃えてありますが、すごいね、こんなに踏切の前、ほら東宝電機さんにさ、見学行ったじゃん、あの時みたいな感じだよね。もう踏切作ってる工場みたいな時も行ったね。カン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 踏切。ねえねえ、このさ、こことここつなげたい。そうめっちゃ長い、めっちゃでかいとこだね、道路。ちょっとリスキーやな。そうなって、歩行者ちょっと短めのやつにしてほしいな。みんなの家の中にはなんだっけ、小さなおもちゃの踏切。やっぱりこれちょっと対象年齢15歳って高いだけあって、このね遮断感がどうしてもね、この細さだとちょっとこう折れやすいのかなっていう気はしますね。耐久性的に普通にこうね、優しく動かしたり遊んでる分にはいいけど、ちょっと小さい子がね強くやっちゃうと、もしかしたらこれ中でつなげてあるのでパキっていっちゃうかもしれない。ママ見て、車が止まる。ありがとう来てくれました。待ってるこっち側じゃいいな。新しい総部快速や横須賀総部快速線。見て、ゆっくり通過して、はい、完全に通過してからウィーン。こっちも開けてだよこれ。さあちょっと今横一列で並べてみようと思ってねやってちょうどこれさ、なんか遮断化の中さ、ほらプラレールのレール1本分ぐらいな気がするね。1本よりちょっと長いかなっていうぐらい。すごいことになっちゃったよ。横に6個、ね、それぞれこう向かい合わせる同士でね、同じものを対にしてますけど、見て、いきなりすごい。ちょっともうどこ開くの前いた京葉臨海さんの、大きな踏切、遮断感いっぱいの踏切もね、確かそこね12本だった気がするの、全部で。だからこれと同じ数だよ。急いで優しくね。なんか絵本に音が鳴る絵本のやつや。よいしょ。じゃ待って。よし。これ、急げ。優しくね。俺待って、これ広げらんない。それ反対向きよ。こっち向き。これで合ってる。このまんま。すごい音が鳴る。わー、すごい鳴ってる。めっちゃ鳴ってる。列車来るかな。どっちだろう。どっちも来てる。なんで同じ方向から。こっち。ドラえもん号はこっちよ。こっちからよ。左側通行で。見て。車だー。こっち。ドラえもん号こっちよ。車来た。車まだよ。もっと停止線のとこで止まっといてください。窓開けて音聞いてください。ゴッド。めっちゃ長い。試運転してる。試運転長い。はい、通過しまーす。ここだけ開いてる。では、いなくなりました。車はいなくなりました。いた。急げ。なんですぐ来た。高砂みたいな。高砂的な。危険です。なくなる？もうちょっと。すごいね。みーちゃんまた来た。もう忙しい。踏切じゃない方がいい、ここは。立体交差にした方がいいと思います。さすがに。ということで、トイズキャビンさんの24分の1踏切コレクション、カプセルトイ全6種類開けてみました。ほんとこれは踏切ファンの私から見てもかなりクオリティが高いし、コストパフォーマンス良すぎますね。1回300円で1個どれか、全6種類の中から当たるようになってますが、ちょっとねこれどれが当たってもねすごくいいです。どれが当たっても機能的には全て一緒で、全てこのね手動で遮断感が
こうね動かせる可動式になってますので、踏切系のフィギュアってほとんど出てなかったけど、ここに来てついにこんなハイクオリティのものが出たかっていう感じですね。ちょっとこうレイアウトのね一部に飾りとして置くのなんかもいいかもしれないですね。はい、ということで以上トイズキャビンさんの24分の1踏切コレクションでした。ありがとうございます。カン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 踏切カンカンカン